ゆっくり100円ちょうだい。この2つの条件を守れば、クリーンに綺麗に球が打ててきます。チャゴル TV 始まるよ。今回のレッスン動画はスイングの基本、調子が悪くなった時にこの練習をすればスランプから脱出できる、この練習方法をお伝えしていきます。まずどういったものか実演していきます。トップを作り、ここからショートスイングで球を打つ。調子が悪くなった時に戻るべき正しい基本があれば、回り道することなくまた調子のいい自分に戻ることができてきます。この練習はゴルフを始めたばかりの方、初心者の方、女性の方、年配の方、全く関係なく行うことができるので、ぜひ身につけてみましょう。まずやり方ですが、左の腕は肩甲骨ごと前にぐーっと伸ばします。バックスイング、そして体が回ってフィニッシュ。ずっと腕は遠くに、そして右腕はお腹の前に肘を当て、こういう動き、100円ちょうだいというこの動きです。そして体を左に回すと、ハンドファーストで球がきれいに打ててきます。ではもう一度打ってみます。ハンドファーストで、そして球筋は右から少しドローボール、きれいに打ててきます。以前の動画でもお伝えした、左右の腕はそれぞれ互い違いに力が入らなければいけません。左腕が遠くにある、そして右の肘は体にくっついている、力が、こういう力が発生します。すると遠心力に対して求心力、ヘッドを引っ張る力が働いています。右肘を支点に手のひらが下に向けば、フェースは閉じてきます。するとハンドファーストに当たってきても手のひらが下を向くので、フェースが開いていません。意識することは左の肩甲骨と右の肘、それに体の回転、この3つなのですが、それを全て網羅して解決することができてきます。バックスイングを引きながらギュッと遠くに押し、そして右手のひらを下に向けながら体を回す。注意するポイントとしては、切り返す前にシャフトをしっかり倒しておいてください。ヘッドがしっかり背中側にあることで、体が開いてくるとインサイドから当たってくる。この時クラブが起きているとアウトから入ります。なのでスライスを打ちたい時は起きていてもいいですが、この練習としては右からフックボールが打ちたいので、しっかり倒しておいてください。倒しておく。この時グリップエンドがボールよりも空を刺すぐらい球を打つ。この練習をしていただいて、まずつまずくポイントとしては、左の腕を体から遠くに、肩甲骨がぐっと前に出たこの状態のまま回転したい、これがまず難しいです。なぜかというと、左肩を後ろに引こうとした時に肩甲骨ごと引いてしまいやすいからです。前に出したまま回転する、これは体幹や足、しっかり下半身で体を回していけば肩甲骨を前に出したまま回れると思います。これがこうならないように、上がったり引いたりしないように意識してください。そして100円ちょうだいですが、これはいきなりちょうだいではないです。回転しながらゆっくり100円ちょうだい、じわっと下に向けていってください。この2つの条件を守れば、クリーンに綺麗に球が打ててきます。ここからフルスイングどうするの、思われると思います。ショートスイングではうまく打てますが、フルスイングの時どうしていいか分かりません。
気持ちはわかります。ですがフルスイングはヘッドスピード上げるために助走距離を稼ごうとして大きく振る、これがフルスイングですが、肩から肩までのハーフスイング、ここの動きはフルスイングも一緒です。インパクト付近の動きを繰り返していればフルスイングをした時も必ず同じ動きができてきます。もしフルスイングを行った時にこの動きができなくなってしまう、この場合はまだ身についていない、昔のスイングがまだ残っているだけなので、信じてこのショートスイングを繰り返してみてください。押す、そして右肘をお腹の前に置いたまま下に向けて倒す、それに左回転をする。フルスイングはこれに大きなバックスイングを取るだけ、イメージは全く一緒で大丈夫です。調子が悪くなくとも練習のたびに必ず基礎から始める、戻るべきお家がある、これはすごく大切です。この戻るべきお家が間違っていては高い山に登ることもできません。ゴルフのスイングはとても複雑なものです。物理的に効果の高い動きをすればすごく気持ちよく球が打てるようになります。今回のこの練習も過去の動画を見ていただければ一つ一つ全てつながっています。結果的にこの意識を持てばうまくいくので、信じてこの練習をやってみましょう。それではもう一度おさらいします。左の腕は自分から遠のくように、口にゴムを加えてギューッと引っ張る感じ、自分から遠く、この時肘も伸びますが大切なのは肩甲骨ごと前にあること、後ろではなく前、そして右肘を支点に手がこういう円運動をすること、その時に右手のひらが下を向く、これに体の回転を合わせる。はじめはクラブをしっかり倒す、ここから始めてください。多くの方が球を捕まえようと思ってクラブが起きているので、起きた位置からこれを行うとちょっとフェード打ちみたいになっちゃいます。なので極端に倒す、グリップエンドが空を向くくらい倒す、そして左と右それぞれ違う力の入れ方で回転していく。これを見ていただくとヘッドがインサイドから入ってくるの分かると思います。スイングの基本、戻るべきお家、チャガル理論的にこれはスイングの基礎です。約25年前スイングの研究を始めました。当時シードもない、優勝もしたことがない藤井香澄プロに最初に指導した球の打ち方です。スイング理論も流行り廃りがあります。しかしこの部分だけは変わっていません。もちろんどのように球を打っても打てますが、結果物理的にメリットのあるスイングは安定性、飛距離、見た目、全てを兼ね備えています。チャゴル理論はどんどん進化しています。道具もどんどん変わってます。しかし円運動に対して遠心力を発生させ、ロフトが立って当たる必要がある、この条件がゴルフとして変わらない限り、今回お話したチャゴル理論の基礎スイング、変わることはありません。現在チャゴル TV 公式アプリという有料のサロンを開催しています。レッスン会やコンペの優先予約などもありますが、毎週1回 YouTube とはまた別のレッスン動画、そしてスイング動画とお悩みを送っていただければ、僕がそれに答える、こういった会員の方が上達するためのレッスンコンテンツも充実しています。そして今年2023年は男子ツアー小西貴則が指導し始めて2年半、初シードを取って全試合出場します。こういった情報もお伝えしていきたいと思ってます。